野鳥センター、湖北野鳥センターというところです。多分カモぐらいしかわかんないです。はい。9時から4時半まで毎日やってます。火曜日が休みみたいです。じゃあ見てみましょう。何がいるんやろ。大ワシいるんか。知ってる？鳥があるの。あ、そうなんだ。大ワシがいる。はい。入ってる人。500円。はい。チケットを買いまして。はい。見えないです。どれ？どれですか？あ、それか。あ、はいはい。あ、本当だ。言われないとわからん。ありがとうございます。はい。大橋さんがいる。ちょっとせっかく教えてもらったので、ちょっと実際見てみます。渦島を前に